すごい声。なんかプロみたいやん。こんばんは。大阪からやってまいりましたつやげんと申します。暇なんですよ、あの歌うたいのユニットではなく宮戸漫才やらせていただきます。違うか、ね、違うか、そこから宮戸漫才やね、あの全然歌よりも喋りの方が長いというユニットでございまして、はっちゃんの後、ね、どんな曲をしようかと思いましたけれども、はっちゃんの後って絶対難しいよね。絶対難しいよね。もうものすごく爽やかな歌をたくさん歌うのでね、もうおどろどろしい曲ばっかりドヨーンといきましょうか。まず1曲目ドヨーンといきましょうか。そうなんですか。45分で今日は大阪から来てくださいました。From 大阪。暇なんでやってきました、ね、いや違います。はっちゃんに会いたくて、皆さんに会いたくて、陽子ちゃんに会いたくて、いやって言わないで、ね、というか皆さんに会いたくて、今回あの宮戸漫才や、あとあのだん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 始まってきますんで、あ、ツヤと言います。うちの、あのメインボーカルです。プロみたい。ね、いろんなところで本面でたあの活動しております。このユニットをしてですね、よく慰問ですね、デイサービスによく行っております。もうおじいちゃんおばあちゃんのアイドルでございます。長い長いか。はいはい、じゃあ、大阪なんでね、県が歌います。おえ。多分
別れやけれど、なぜか涙止まらへん。星をつかんでね、必ず星をつかんでね。行ってみたいと思いますが、夏メロで行きましょう。行きましょう。ね、好き。はい。ではではですね、これはね、どうなんだろう。時期長行っちゃう時期なのか。懐かしいですよ。年代よりももっと上かもしれません。ね、今日はこれで行こうって決めてきましたけど、カスバの歌。冷たい。手が冷たくなるけん。ほら、ここで焼こう。ここで焼こう。ああ。1、2、3。トランスポーズ、いつも間違えますね。すいません。1、2、3。結構あれ、ズボンしてるので、すいません。よくあるんですね。おかしいな。ご存知の方は一緒で、花ままのイエシャンゼリー。
いただきましてですね、楽しくやっていきたいと思います。お母さん懐かしんで、懐かしむにはちょっと古すぎるかもしれませんけれどもね、この方を知っておりますでしょうか。月はまだ出ておりませんけれども、出てませんね、まだ青空でございます。そうです、菅原綴子さんといえばこの曲でございます。いきます、古い、ワン、ツー、スリー、はい。Yeah.
声響くよ、何度回すよ、君らの隣を日で言うのやろうか、山越えた谷越え、はるばるの、最後もう一回もう一発いってみよう。いくで、はい、いくで、ワン、ツー、スリー、フォー。はい、わたが明るい歌声に声というね早いので、仕上げの歌にはハップテンポの曲が一曲もございません、ね、そんな中でこれはあの疑問になると、ね、やるでございますが、次はですねちょっとあの懐かしいけれどもゆったりした曲で聴いていただきましょう。ちょっと声が出るかな、わかりませんが頑張りましょう、うん、エリチエミさんといえばっていう感じでね。
was dancing. Please, my darling, to the Tennessee walls. Well, every I happen to see here to the to be like いただいて、私はずっと歌い続けております。大阪恋歌、ね、先生も、はい、先生も歌いましょうよ。先生も歌うんですよ。先生じゃないんけど。え、いや、私の、あの、歌の師匠と思ってますんで。はい。じゃあもう、あの、キーは最初食べる。はい、いつものパターンでお願いします。弾かないんですか？俺弾くの？当たり前じゃないですか。嘘。弾くの？はい、弾くまでに繋げないからな。そうそう。ねえ、今日はもう天気が良くてよろしかったです。あのね、つやけんが良くとですね、雨、雷、それと台風、必ずやるんですよ、ね。地震もですよ、地震。あ、地震も。ね、頭に行った時は地震が起きました、ね。地震も起きたね。ね。で、今回もね、13号。これはまた曲がってくるよね。どうしようかなと思ってたら、うん、中国に行っちゃったねっていう感じですね。それけど14号も来てるもんね。やっぱり読んだから。悪いのは全部
この方です。なんでですか、私なんですか。私でございます。いえいえ、これでもございますですね。日頃の行いでございますね。こちらの全部ものすごくよろしいですね、私数々よろしい。懺悔の日々を歌を歌い続けね、してるわけじゃないですか、二人で。そうですね、数々の懺悔をたけた、え、叩けば埃だらけ。そうそうそう、ほらね、汚れの艶けでございます。もうブラックだな、ね、はい、本当にこの世だけどれだけ悪いことしてるかということでね、うん、ないか、いいですか。はい、はい、はっちゃんでございます。イエイ。なんかこう緊張するね。ジーだよ、頭は。もうちょっとお伺いください。あのモニターを少しください。ブルーの線の、モニターこのケーブル、このギター少し落としてください。はい、はい、でいいですか。じゃあ、この艶研さんのお二人と、もう何年前かですかね、まあ、もともと艶ちゃんと出会ったのが5年ぐらい前、5年ぐらい前になりまして、その時に、思いがありまして、ちょっと曲ができました。で、出張、たまたま出張だったんですけど、その時に、ライブを見に行った時の出会いがありまして、この曲ができました。大阪恋歌っていう曲、つやけんさん2人で、ずっと歌ってくださってます。それで、こういう出会いが今日もありました。わざわざ、大阪から来てくださいました。ありがとうございました。いえいえ、もうね、この前ね、大阪に呼んでいただきまして、大阪でライブをありがとうございます。ありがとうございます。本当にね、まあ、こういうのもね、何かの縁かなと、本当に深い縁を感じます。ではこの曲が紡いでくれた縁ということで、大阪恋歌をつやけんでお届けしたいなと思います。風のように一人で生きてゆけたら、こんな思いまでせんとよかったはずやのに、好き勝手ばかりしてきたんだ、わかってるし、未練がないと言えば嘘、忘れられんし、最後の地下鉄でこの街を出る、
ありがとうございました。